Teams でお買い物したものを開封紹介していこうと思います。じゃーん、かわいいカゴバッグを買っちゃいました。参戦服とか言ってたんですけど、なかなかパッとくるお洋服がなくて小物を買っちゃいました。まあいつもなんですけど、いつも小物買っちゃうんですけど、分かってるんですけど、本当に可愛くて一目惚れしちゃったので買いました。なんかカゴバッグ、今日持ってたようなあのプラスチックみたいなガシガシ洗えるタイプのは持ってるんですけど、こういうガチのカゴバッグを一つも持ってなかったので買いました。まあこれを東京に持っていくかって言ったらちょっとわかんないんですけど、はい、まあ、今年の夏いっぱい使おうと思います。あと無印でなんかツイッターでバズってたこの米粉のパンケーキと、東京行くのでメイクポーチ、ちょっと今ナーズのものめっちゃ使ってて毛玉めっちゃできまくってたので新しいのを買いました。あとブラシも、ブラシケースも買いました。Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.I strive just to stay on your eye.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays. あ、出てきた。出てきちゃったの？今日買ったものを紹介しようと思います。このザショップ TK で買いました。買ったのがこのスカート、ロングスカートを買いました。ポコポコしてて、でこれすんごい伸縮性もあって、でタイトスカートでめちゃめちゃロングなんですよ。私、まあ、そんな高身長でもないんですけど164センチでいつも丈感が若干足りなくていつも断念してたんですけど、これ相当長くて高身長さんにおすすめしたいスカートです。後ろにスリットも入ってて、私は SM があって M サイズを買いました。前にここのお店のスカート違うデザインのものも試着したことがあったんですけど、それも結構長めだったので本当高身長さんにおすすめかもしれないです。ザショップ TK、 これは東京に着ていこうと思います。Thank you.